セブンデイズ2大正式版。超長い開発期間を経て満を持しての正式版。ゾンビはびこる世界でサバイバルの始まりだ。マップはランダムワールドで難易度はデフォルト。今回はいきなり高難易度やらんのな。正直初心者すぎて設定のさじ加減もわからんでしたい。一応あまりに無様な姿をさらさないように先行配信者さんのライブ見て勉強しました。先人の知恵。それではゾンビはびこる世界に、礼いっちゃごー。鉄風はいきなりなんだよこのパンイチ不審者おじさん。愛らしい私のキャラがゾンビに食われるのはなんか嫌だったのでうぷ主に似た顔にしてやりました。典型的なアジア人顔だな。こら YouTube は聞くBNGだよ隠しなさい。うわ顔近い近い、もうさっさと行け。まずはチュートリアル中にチャレンジの項目が出たので、これの解放を目指してやってきましょ。目指せチャレンジ全制覇。ビャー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 バーバーバー。謎を今日唱え伐採をする、これサバイバルの基本。集めた素材で衣服をセーサーアーク。ついでに石槍も。ほうほうこの世界こんな感じでクラフトできるのな。祝、パン1からの卒業。おまけで覆面もどうぞ。パン1卒業しても不審者からは卒業できず。第1村人発見、そいやあ。ああお前なんていうことを、ウイルス感染した善良な市民だぞ。成敗、ゾンビは襲ってくるので正当防衛です。よしチュートリアルの経験も合わせてレベル上がってたからスキルにポイント振りましょ。この世界スキル以外にも本を読むことでいろいろやれることが増えるらしいぜ。まあ私はこの世界ど素人で何が強いかさっぱりだし、今装備してる槍と略奪品が多く取れるラッキーあげるよ。さいですか。チュートリアルのナビに従い、近隣住民をしばきながら移動を。おっふ宿発ダメージ。祝うな、これゾンビウイルス感染することもあるんだよ。ご近所さんとの付き合いには距離感が大事だぜ。ブーリアー。容赦ない顔面好き。そして目的地のトレーダーさんのお店に到着。ゾンビはびこる世界で商売してるのか、たくましいな。まずは最初のご挨拶。おーおーおい、こんにちはー。こらこら。このショベルを使って最初のクエストを受けろ。クエスト受注。でクエストに向かう前に無許可で店の前に荷物を保管するストレージを作成。店主のレクトさんがブチギレそう。そしてナビに従い移動、現地に到着。デーデン、クエスト、始めー。無心でシャベルで穴を掘る。以前関西に住んでた時、シャベル買う話をしてたら知らんおっさんに。大きいのがシャベルでスコップが小さいのや、お前そんなことも知らんの？プークスクスクスー。とめちゃくそバカにされたよ。これ地域で微妙に認識違うんだよな。豪雪地帯は先端尖ってたらシャベルだし。でかいのがシャベル、シャベルカーってのがあるだろ。お前シャベルカーって荷物んか？プークスー。おっさんよ。それシャベルちゃうショベルや。発音はシャベルが原音に近いけど、商標がショベルなんだよな。紛らわしいからジス企画で語れー。お前もお前でめんどくせえやつだな。で無事物資を発見。あとはこれをレクトに渡すだけだ。お店に戻って報酬を選択、パイプマシンガンいただきました。さて次は何しましょ。クエストを進めるのがいいぞ。出たクエストを進めるのがいいぞおじさん。ではティア1の回収クエストを受注だー。うぞうむぞうを蹴散らしつつお仕事現場に到着。デーデン、クエスト、始めー。お邪魔しまーす。家主は留守かな。あーご在宅中でしたか。荷物回収に来ました。でうわー床抜けた。危ねえ落ちたら地下で住民にボコられそうだ。あんな危ないところにいられるか。私は別ルートから入らせてもらうぞ。てーてー誰だー。こんなところにトゲトゲ置くなー。刺さる前に気づけ。さらに周囲を確認したら地下を狙える場所発見。内緒。さて地下が安全になったっぽいので崩落現場から降りるぞー。壁を背にして周囲を確認。ビビりまくりだな。ビビりではありません。慎重なだけです。おや何やらゾンビっぽいうめきがあってうわぁ。慎重に進んでも一撃食らってんじゃねえか。ドアの裏に隠れてたのか。驚かせおってからに。住民かくれんぼうまいな。回収する物はどこかなぁ。住民をボコりながら矢探しは続く。あだぁ、いいのもらったぁ。あばばばばばぁ。あなたは脳震盪を起こしました。これどうやって直すんだ。気合で我慢だー。ど素人で対処法がわからん模様。そしてしばらく矢探しして無事物資を発見。あとはレクトのところに戻るだけだな。帰りにキッチンを物色して水を煮沸するための鍋とか探したんだけど見つからず。サバイバル環境下での水の確保は重要。早めになんとかしたいな。そして報酬を受け取り、再度回収のお仕事を受注。クエストをどんどん回すのがいいぞ。
出たなクエストを回すといいぞおじさん。当分はクエストこなすだけの生活になりそうだ。ゾンビは夜10時になるとダッシュで走ってきたり凶暴になるらしいので、今日のお仕事はここまでにして、レクトさんのお店を物色。もうこれただの窃盗犯なのでは？細けいことはいいんだよ。おい、では夜に備えて防衛の準備をするぞ。手持ちの木材で建設ブロックを作成。建設ブロック、それは形状を選択すると様々な形に変形する未来的建材。うまい人の配信見てたら、このエアダクトが手軽で有用だったので、これで簡易防衛陣を築くよ。ダクトを並べるだけの簡単なお仕事を。こんな穴を上に向けただけのダクトでゾンビから身を守れるのか？この通りダクトに落ちたゾンビはぴょんぴょんするので殴り放題。これは強い。少数の相手ならこれで楽勝であります。おっと、野生の鹿を発見。そう、おい、ナイスー。骨のナイフで鹿を解体。やったね、今夜は焼肉だね。早速キャンプファイヤーを作成。お肉を焼くどう？貴重な食料、鹿に感謝。この後は夜中のゾンビがおっかないので出歩かず、防衛陣の近くでこっそり伐採などして過ごしました。安全第一。途中目が光ってるゾンビが襲ってきたけど、これもぴょんぴょんさせて無事撃退。発見してくれた先人たちに感謝。そういえば適用範囲内でゾンビが湧かなくなる土地主張ブロックを忘れてたので、ホイットな。これで少し安全になるかな。おっと、チャレンジ受け取りっと。あまり動き回りたくない夜中にこまごました作業をこなすのず。よーし、無事朝を迎えたぞ。クエストに出発だー。貫徹サバイバー夜明けとともに仕事開始。屋根裏に登ってみたけど特にここに物はないかな？てやだー。空中からトリゾン登場。だー、このクソ鳥がー。どうだ、これが人間様の実力だ。なお倒した鳥はスタッフが美味しくいただきました。いや、これ腐肉だから食べれないよ。へへ。この矢探しでお鍋をゲット。これで泥水を煮沸できる。水アイコン出てたし、ナイスなタイミング。なかなか荷物が見つからんと思ったら壁の中かーい。お仕事完了。回収報告してエリア一層のクエスト受注してから、早速泥水の煮沸を開始。50秒で1本煮沸消毒完了。いのーちーのーみーずー。喉乾くとスタミナとかにも影響出るから水分補給は計画的に。水分補給した後の一層クエストは難なく完了。しゃがんで奇襲がお気に入り。次のクエストに向かう途中で、焼き入れグレード改造パーツをゲット。改造パーツを組み込むことで石槍の耐物ダメージ 10% 向上。こっそり槍も作り直してレベル2になってます。地道な成長。物資を回収した後はポストあさりしながら帰宅。よそ様のポストから雑誌盗む悪用。本読んでレベルアップ。この後もクエストを回すといいぞおじさんのアドバイス通りにクエストをこなす日々。窃盗にもこなれてきたな。夜はこまごまとしたチャレンジを消化して、遠くに出歩かず待ったり過ごしました。上の2列がコンプリート。知らぬうちにメインウェポンの石槍がレベル3作れるようになってた。アンロックされてても見落としをし、チャレンジの項目に農業も含まれてたのでささっと設置。何植えたんだ？生で食べれそうなベリーとコーヒー飲みたかったからコーヒー。適当だな。朝になり物色しながらクエストポイントまで移動。何に使うかわからないものばかりだけど、持ちきれないからお仕事前にストレージに保管しよっと。いいもの拾うかもしれんからクエスト中は身軽にしたいぜ。一回だけで手荷物いっぱい。さっきのストレージに一旦ねじこもっと。で、私のストレージがなーい。ひほう、ストレージ置き引きされる。いとかなし。お仕事の帰りに鶏がいたので槍で締める。やったね、今夜はフライドチキンだ。ベアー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 バーバーバー。よし、蜂蜜ゲット。たまに切り株から取れる蜂蜜があれば、ゾンビ感染しても軽症なら治せるぜ。で、クエストを回して夜はなんとなく近場の草刈り。無駄に綺麗好き。少ないけど経験値ももらえるよ。開けろー、レクトー、クエストをよこせー。落ち着け、トレーダーの店は朝4時5分にオープンだ。クエストをどんどん回すのがいいぞ。今日もお仕事頑張るぞー。ワーカーホリック。じゃあ一の簡単なお仕事なので、安定の早送り案件。操作にも慣れてきてこのくらいだと思うのをダメだな。もしかしてこの世界楽勝なのでは？報道舐めるな。うわ、出た報道舐めるなおじさん。この世界では7の倍数の日の、22時から大量発生したゾンビが襲いかかってきます。ブラッドムーンホードってやつらしいぜ。じゃその報道ってのを乗り切るための何らかの迎撃拠点とかも作らないとだねー。だな。
そしてクエストの報酬はなんと自転車。クエスト回しといてよかっただろ。これはありがたい。では雨降ってるけど自転車をドーン。おー、レイムカラーのレッドだ。レクトのおっさん気が利くな。ふむふむ、自転車にはストレージ機能もあって荷物が少し乗せられる模様。これは便利だ。大自然を自転車で走る、これはたまらーん。次のクエスト現場が1キロも離れてたからこれは助かる。10時出発で何時に着くかな。時速10キロでも6分だな。結果は1時間でした。時速1キロ、おせえ。ちょっと寄り道はしたけどこれほど時間がかかるとは。この世界の距離表示は信用したらダメそうだ。さあてお荷物回収サクッとやっちゃいますか。てぇてぇ、このクソドリが、こんにゃろ、こんにゃろ、こんにゃろー。ああ、さっきの一撃で感染しちまったぞ。これ 100% になるとお亡くなりです。戻ったら蜂蜜飲まなきゃ。クエストこなして早速治療。豆に切りかぶさいしてて助かったな。でさらにもう一つクエストこなしたところで特別な仕事なるものに気づきました。ジャーニーのお仕事交易路を開く。距離 1.4 キロか、地味に遠いなぁ。今午後7時だから行っても閉まってそう。なんか近場のクエストとかないかな。地味に遠いのしかないや。さてどうしたもんか。よーし、今からここにブラッドムーンホードを乗り切るための迎撃拠点を作るぞ。まずは車上荒らしでパクったレンチで近場の看板を壊そっと。これ邪魔なんだよね。建設予定地を整地だぜ。そいやあ、看板が崩れたぞ。大し大しい。じゃあ、鉄骨こっちに倒れてきたあ。普通に危ねえ。この世界の解体作業は危険がデンジャー。でもこれでこの辺一帯が綺麗な平地になったぜ。さて建築を始めましょ。でこれめっちゃ建材の種類ある。さあど素人建築家さんの腕の見せ所だな。私かっこいいフィックス窓のある 4LDK の一軒家に住みたい。いや建てるの迎撃拠点だぞ。動かせない固定窓ってお金持ちっぽくてよくない？おい。基礎となる柱は細いの使うのがいいぞ。出たな細いのがいいぞおじさん。ごめんおじさん、私建設に不慣れで、建材をうまく回転させることもできないよ。素人 DIY で家建てるのは無理じゃね？不慣れなことも考慮してほどの2日前から建設始めたけど小屋やばいかも。悩んだ結果この鎧箱で柱を建てることにしたよ。これなら回転させる必要はないな。建物のサイズ感とか建材の必要量とかさっぱりだからとりあえずこれで試すよ。ホードまでの時間制限もあるし、凝ったのは慣れてからだな。下3マス開けて上に床を張る、いわゆる高床式を作っております。どの高さならゾンビがよじ登ってこないかとかわからんから一体どうなることやら。床はやっぱり無垢フローリング、木材の床を作って設置。ってまだ諦めてなかったのか一軒家。しまった床の下に床作っちゃった。建材ブロックなら回収できるだろ。木材ブロックで作ると自分で破壊しないとダメみたい。安定のやらかしい。なおこの後すぐにはしごの作り方がわからず、クラフトではしごを作り取り外せず困ります。学習しねえやつだな。問題は把握できたけど今さらこれ全部壊して貼り直すのは嫌だし、床の色が違うのも嫌なので今回は木材ブロックで強行じゃあ。初めての建設、てんやわんやの巻。ビャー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 バーバーバー。建材が全然足りなくてお経の速度が速くなっております。家の大きさの規模感ミスった。急いで伐採して集めなきゃ。おばさん邪魔。忙しいのに迷惑だ。昼間なのにいっぱい来てるし困るよ。もう天気いいからゾンビもお外でお散歩したかったのかもな。ゾンビを片付けこっそり拾った調理グリルを使ってお昼は焼肉。でももう飲み水が残り少ないぞ。飲み水確保のため一旦クエスト受けてこよっと。建設中だーん、飲み水が優先だぜ。そしてクエストの最後でガンロッカーを発見。これはホードで役立つ武器が入ってそうだ。ロックピック持ってくるの忘れた。おい畜生、耐久高え、ぶっ壊すのめんどくせえ。もうやめだ、この中きっとうんこしか入ってないよ。もしかしたらいい武器入ってるかもしれんのに。うんこです。乙女がうんこ言うな。こら無言で八つ当たりもやめとけ。ちお水も2つしか見つからなかったしなかなかのトローだったよ。建設も急ぎたいけど水の確保が普通にまずいな。日が暮れてきたので建設作業を再開。どんな形ならゾンビが釣れるのかわからないので実験用の通路みたいのを建設中。実際にゾンビを連れてきてうまく機能するか検証だぜ。ハッチは強いぞ。出たな、ハッチは強いぞおじさん。本当にこんなんでゾンビ止まるの？風周囲の木がだいぶ減ってきた。あれこの辺ちょっと雰囲気変わった？どうやら焼け森バイオームに入ったらしいぞ。
なんかゾンビマークみたいのついてる、元いた森林よりかは危険な地域なのかな？さあ声援、ハッチの強さ確認したいので手伝ってください。ノラゾンさん心よいご協力感謝いたします。ハッチおーん、バッチこーい。太っちょの貴様にはこのハッチは越えられまい、遠巻きに槍で突きついてくれるー。はい余裕のジャンプでした。なんてこった、こいつ動ける太っちょだ。ハッチは強いぞ。いやこれ時と場合により蹴りだろ。ジャンプできない対策するか、室内で使うとかしないとダメっぽいね。だな。この部分少し作り直そう。あ、実験通路崩落。重量制限みたいのもあるのね。この世界の建築基準法を学んだ方が良さそうだ。通路をダクトにしたら強ない？と思ったけど普通にゾンビが通ってくれない。ゾンビが道と認識してくれないとダメか。さっきゾンビが通ってくれたこのレールを横向きにするとかどうよ。レールの上は歩けたけどこれは無理じゃね？はいお姉さん、こっちかもーん。お、今こっち来ようとして落下したか？もしかしてこれで道判定許された？まあ繰り返し挑戦してくれるか、様子見が必要だな。はいお姉さーん、もう一度トライお願いしまーす。あ、壁ペチペチしてる失敗だこや。へぇ。うわぁ、夜明け前にいっぱいゾンビ湧いてきたぁ。深夜の建設作業に近隣住民ブチギレの巻。ふぅ、ぴょんぴょん防衛陣作っといてよかった。これなかったら普通にやられてたかもだ。朝になったのでティアニのクエスト受注してお出かけ。飲み水がもうないんじゃ。なんとなく建設ブロックで屋根裏から侵入。もはや手慣れた窃盗犯。屋根裏からそーい。あ、警官のコスプレおじさんだ。うおーおー、なんか遠距離攻撃してきたー。ゾンビも遠距離攻撃してくるのか、気をつけねえとだ。ちなみにこのポリスメン最後は爆発しました。プロ、体内にガスでも溜まってたのかな？ティアニでもクエストはまだ楽勝だったけど、最後イノシシが出てマジビビりました。なんだよこのイノシシ、犬小屋に住んでんじゃねえよ。お水が欲しかったのでもう一件お仕事を受注。デーデン、ティアニエリア一層物資回収始めー。お邪魔しまーす。さあお目当ての物資はどこにあるかな？あった。近すぎだろ。この後普通にゾンビ一掃して矢探ししたけど、泥水は3本だけでした。迎撃拠点が全然できてないのに、サバイバルが大変で参ったな。ド素人だからこの世界で生活するだけで一苦労だよ。だな。でも探索で成長したのか、レベル6の石槍作れるようになったよ。でもそれ作るのに伝説パーツが必要みたいだ。伝説の石槍。鉄の槍の方が強そうだ。もう6日の午後8時だけどまだゾンビのルートの研究をしております。そろそろ真面目に迎撃拠点作らないと手遅れになるぞ。もうちっと、もうちっとだけ粘るんじゃ。などと実験環境を作ろうとしてたら背後には大量のゾンビが。時間がないのに迷惑な近隣住民の巻。しかもルート認識してないのか、実験開始前に壊そうとするなぁ。所用無常。せっかく作ったのになんてことしてくれんだぁ。実験結果、ほぼ壊滅。まあこんなんじゃほど生き残れないって分かってよかったよ。ポジティブだな。そしてほど開始まで23時間前になったところで、スパイク作るの忘れてたことに気づく。おい。急いでありったけのスパイクを作るのだぁ。やべぇ、板全部スパイクにしちゃって、建材ブロックすら作れなくなったぁ。もう完全にパニックになってやがる。ほど始まる前からもう混乱してんじゃねえか。気だ、気をきれぇ。もう一つ作っといた実験場にゾンビさん入場。さあここまで来れるかな？いえそちらに向かう気ございません。時間ないし本格的に参ったな。最悪野戦になるかもだし、念のためダクト防衛陣を強化しとこ。もう7日に入ってるのに未だ基礎しかできてねえ。いやほんと迎撃拠点の作り方難しいというか、螺旋階段の支柱使ってゾンビが途中で登れないループで無敵なやつとか存在は知ってるんだけど、それやっちゃうと強ざめしてゲーム寿命削りそうなので、できるだけガチンコで勝負できる作りにしたいとか、いろいろ思うところはあるんだけど全然実力が伴ってない状況でござる。ど素人なくせに無駄に謎のこだわり。こういうのおすすめですよってのあったらコメント欄で教えてくださいまね。結局他人頼みかよ。時間制限内に検証して建設しろなんて無理だよ。逆ギレすな。ちぇ。だあ、もう朝4時じゃん。こうなったら突貫工事でも建物完成させるぞー。白霊霊夢、締め切り間際の漫画家みたいに本気モードに突入。あーでも窓だけは憧れのフィックス窓をつけさせてくださーい。この時間に追われてる状況下で憧れの一軒家建てようとしてんじゃねえよ。しかも透明だから動画映えもしねえ。こんな大きな1枚フィックス窓、リアルで買ったらものすごい金額になるよ。
ゾンビに割られちまえ。ひどい。やっべー、超かっこいい。水族館くらいにしかないよこれ。さっさと迎撃拠点を作れ。さあーって、今朝の朝食は焼肉うわあ、火が燃え移ったもう何やってんだよ忙しい時に。焦った目されるかと思った。やられるならせめてゾンビにやられてくれ。拠点建設は支柱となる柱の強化に着手。テストしてたやつ崩落してたし、柱はしっかり強化しといた方が良さそうだ。建設中に水がないことに気づきレクトさんのところでお水購入。探索で見つかるもんだから金で買うのはちょっと抵抗あるが仕方なし。もう、報道開始まであと8時間くらいしかないんだから建設の邪魔しないで。新築建設現場にご近所さんが集まるの巻。なんとか強化完了。おっつ前に作ったはしごが窓で登れなくなったので、横に建築ブロックではしごを設置。ゾンビが登れないように適当に3マス下を開けました。なお本人もジャンプしても届かないので、登る際は隣にあるボックスから飛ばねばならない。一応使えてるから問題あるねー。いざって時に困りそう。クエストで出てきた遠距離攻撃のポリス対策に壁を作るどう？そういやあの時屋根裏の壁が攻撃防いでたな。ゾンビの侵入対策にはハッチを採用。ハッチは強いぞ。出たなハッチは強いぞおじさん、その言葉信じてるぜ。そしてこの時思い出す、別ゲーでドア連打で防衛していた時のことを。そういやそんなこともあったな。どんなゲームだったか気になる方は、概要欄に URL を載せますのでご覧くださいませ。おい。でもこれで迎撃拠点の方針は決まった。ドアドア作戦でゾンビを倒すぞー。報道開始5時間前にやっと拠点の方針が決まった。そんなわけでハッチ連打の後は木製のドア連打じゃあ。ドアドア作戦、この世界でも通用するかな？ドアの横からも攻撃できないかなと思い、側面はレールで作ってみました。ど素人ながら小細工入りまーす。この作戦このルートになるブロックを破壊されるとその時点で終了になりそうなので、がっつり強化石のブロックなら耐えられるかな？うわぁ、もう3時間しかないのに鳥対策するの忘れてた鳥の存在を思い出し、慌てて屋根をつけてる様子。時間的にも経済的にもこれ完成させるの無理かもしれん。ラララララララあ、少し小腹減った。慌ててるくせにのんきに飯食ってんじゃねえよ。ちなみにただいまレベル14、もちろんノーデスでございます。あと3時間後には1デスつきそうだな。余命みたいに言わないで。報道開始まであと1時間、今まで温存してた重火器を装備。なお試し撃ちすらしてないのでぶっつけ本番勝負である。やっべえ、装備に手間取ってもう残り30分しかなーい。建材は揃えたが建設する時間が足りなく、超絶慌てながら計画を変更して建設してるのず。こうなったらとりあえず四方を囲って鳥が入れなければよーし。余裕見て4日から建設始めたのに、まさかそれっぽい建物建てることすらできないとは。私だって6日には完成してて7日の午前とかは探索で武器手に入れるつもりだったんだよ。まさかこんなに迎撃拠点の建設で苦戦するとは、さすがに予想外だよ。上手い人の動画配信を見て、自分もできるんじゃね？と思った人間の末路である。失敬な、と言いたいけどあながち間違ってないのが悲しいところ。22時22時、報道開始の時間です。いやあ、待ってまだ完成してないから急げ急げ急げ、ゾンビは待っちゃくれないぞ。やばいよやばいよ、ハッチまだ上げてすらない。バカかよそれじゃゾンビ直通だぞ。うわあ、もういっぱい来てる、来るの早すぎー。ほらー、こっちゃくんなあ。おかっぱ女子を一突きで吹っ飛ばす。石やりなめんなあ、地元最強やぞ。などと言ってるものの早速ハッチ1枚突破されてるぞ。どういうことだハッチおじさん。ハッチは強いぞ。ハッチは強いぞ、まだやれるって、諦めんなよ。いってすり傷起きたー。報道開始12分で負傷。何人か倒したしもうすぐ終わるよね。報道は明日の朝4時まで続きます。バカでーレイム。イカれるレイム、銃撃戦。でも弾が100発程度しかないからこれがなくなるのは時間の問題だよ。盾を今日を唱える準備するか。諦めないでよ、私は頑張るよ。やっはぁ、お物は消毒だー。お、初めてのモロトフ。ハッチに当たったー。ハッチは強いぞ。確かに燃えても壊れない。もう、ゾンビ燃やすつもりだったのにー。ギリ自分が燃えなかっただけでラッキーだ。ちょい待って今リロードしてるー。ジャンプして通路から緊急退避。危ない危ない退避用に一箇所開けといてよかったよ。あっちのドアも閉めれなかった。レールの隙間から石槍で撃退できない？残念、無駄に壁に傷つけただけだ。うおらー、入ってくんなー。うちゃーゾンビお断りだよー。急げゾンビがなだれ込んでくる前にドアを閉めてシャットアウトだ。
一対一なら地元最強やぞ。白ドレスのセクシーお姉さん程度には負けえん。うまいこと少数を引き込めばなんとか石ありでも対処できそうだな。あ、ドロップアイテム出てる。のんきに拾ってんじゃねえよ。ゾンビどんどんこっち来てるぞ。そいやあ、ハッチ先輩を避けたところを口出しだあ。ハッチは強いぞ。信じてよかったハッチおじさん。ふぅ、さっきみたいに一瞬ドア開いて少数を引き込むよ。おい攻撃食らってるぞ。やばいやばい、ドアドアドアあ。ギリセーフ。2体くらいならなんとでもならあ、さっきのお返しだあ。成敗。閉じ込めてるゾンビは、こうだあ。おお、これはいい感じだ。残り8本しかないけどもろと不意ねえ。小部屋にゾンビ集めて一掃は、見た目も派手だし楽しいぜ。さああってゾンビどもはそれなりに減ったかな。ハッチ先輩のところに来てないし、一段落したのかな。その割にはゾンビのうめき声が。やばあ。やべえ、小部屋の壁破壊されて横から侵入されちまってたぞ。緊急退避、ダクト防衛陣で迎え撃つどう。コード開始1時間、拠点にゾンビの侵入を許すの巻。数が数だからこのままじゃ自利品、なんとかこの場を打開せねばあ。これ以上後ろはレクトの店、もう下がれない、ダッシュで拠点に戻るぞ。っていうかレクトさん助けてくれません。あのおっさんは白状だから、援護射撃とかはしてくれんのだ。あ、マシンガン壊れたあ。初心者サバイバー修理道具を忘れ、修理ができないのず。銃撃つのすら初めてなのに修理なんてできるかあ。まあそりゃそうだわ。どっこいしょ。おばさん臭い掛け声で無事迎撃拠点に帰還。おばさん臭い言うな、フローラルな香りのおばさんも世の中にはたくさんいるんだよ。失敬失敬。お帰りゾンビ、モロトフくらいなあ。ナイスモロトフ。段取り悪すぎで突貫工事の迎撃拠点だけど、割となんとかなりそうだ。ゾンビとの戦いも経験を積んで少しずつ上手くなってる、気がする。強くなった気がしてるだけで多分お前そんなに強くないぞ。それはそれで成長する楽しみがあるからいいんだよ。ポジティブー。そうだ、ここ破壊されてたんだった、ハッチで塞ごう。はい、向きが反対です。もう、矢印手前なのになんで奥に開くのさ、わかりにくいよ。それはちゃんと覚えて慣れてくれよ。はっはっは、我が槍の前にひれ伏せー。ハッチ先輩の防御力マジ半端ねえぜ。突破された先もドアドア作戦で抑えられてる。これはもう勝ち確定なのでは。良い感じにドアの上だけ壊れてる。これなら隙間から槍で突き放題だぜ。組体操してるゾンビがいるから、数が増えたら天井に登られちゃうかも。そういう細かい危険を積み重ねて次回に活かしたいな。この左の壁厚みを半分のやつにしたんだけど、この隙間からうまくやれば攻撃できない。ああ、当たった。当てるのむずいけどこういうのもありなのな。おっと、ゾンビの勢いが急に増してきた。一気になだれ込んできた。急いで処理だ。いって、落下中のやつに叩かれた。ってわあ、また小部屋の壁壊された。あやばい、お前ドアでハマってるぞ。きゃあ、死ぬ死ぬ死ぬー。だあ、火事場ののそじから。うお、すげえ、どうやったんだ。ドアノブに足をかけて体の関節をすべて外して、レールの隙間をかいくぐりました。嘘つくんじゃねえ、でもギリ生存できたな。治療できたけど体力10切ってたしマジやばかった。さあここからどうすっか。パリーン。ちょっとその音はまさか。私のフィリックス窓が割られてる。許さん、許さーん。大きい1枚フィリックス窓ってすっごく高いんだぞー。白霊霊夢、怒りに任せてゾンビと近接戦闘。こんちくしょう、お前の頭もパリーンしてやるー。ダクトにはまってる間にやっちまえ。しかし一発もらってしまい、またも窮地に追いやられる。ふんぬー、このままやられるものかー。サイド拠点に戻って立て直しだ。あー、足場の上にうまく乗れない。誰だー、こんな登りにくい橋を作ったのはー。お前だろ。そうだった。ではゾンビたちのごとくこっちの階段から。うわ、もう先客来てた。ゾンビ追いかけてくるから拠点に戻るのも一苦労だ。うわー、こっち来んなー。パニクルド素人、パイプ爆弾を投げるも全然見当違いの場所に飛ぶの巻。あや、手前に落ちた。これどうやって投げるの？コードでいきなり実戦投入するから失敗すんだよ。事前に練習しとけよ。ぴゃー、こっち来るなー。完全にパニクっとる。もうやだー、お家帰る。自転車乗って敵前逃亡。チリンチリーン。てか帰るなら迎撃拠点に帰りなさい。あいよ。そういえば敵に警官や鳥が見当たらないな。最悪自転車で逃げ回れば生き残れるかもな。まあそれはそれで経験値入らないし、報道も難易度上がってきたらゾンビの種類も増えるだろうし、ちゃんとした迎撃拠点を次回までになんとか用意したいところだな。ほいどっこいせ。窮地を脱しなんとか帰還パート2。ああ、経験値入らないで思い出した。私いたざい全力でスパイク作ったのに設置するの忘れてたよ。安定のやらかしい。ほい、ほい、ほい、ほーい。
スパイクが倒すと経験値は入らんが、これならさっきよりも戦えそうだ。まだ在庫いっぱいあるから壊されてもその都度補充できる。私はまだまだ戦えるぞー。オラゾンビ、かかってこいやー。新たな戦法を思いつき、ここぞとばかりに言っております。よし、スパイクでもたついてるな。このモロトフで丸焼きにしてやる。ナイスファイアー、こんがりゾンビの出来上がりだぜ。また壊された壁から侵入してくるかもしれない。ここらをスパイクで埋め尽くしちゃおっと。そい？命中お見事。スパイク落ちすぎて石槍が届かなくなっちゃった。うちの霊夢さんがアホな子であることをここにお詫び申し上げます。スパイクのおかげで安定してるし、ここで弓の練習をさせてもらうよ。30分が経過しスパイクもだいぶ減ってきた。今ゾンビ数が少ないぞ。再設置するなら今がチャンスだ。それではささっとスパイク設置。スパイクの防衛力はかなり高いな。無駄にいっぱい作っといてよかったぜ。これなかったら多分やられてたよ。だな。やばい、スパイク置きまくってるけど結構追い詰められてきたー。もう手が届く距離まで迫ってきとる。石の矢もあと18本しか残ってない。でもあと5分で朝が来る。ホードの終わりが見えてきたぞ。うおーおー、希望が見えてきたー。石槍一本最後まで戦い抜くどうおー。勢い余って前に出すぎるなよ。スパイク刺さるからな。心得た。朝4時、ホード終了のお時間です。まだ気を抜くなよ。殲滅するまでがホードだ。出たな、殲滅するまでがホードおじさん。しゃあ、残りのゾンビを相当だー。最後の締めだ。華麗にとどめを刺してやれ。ドラー、くらえ、地元最強の石槍の突きを。お見事。よっしゃあ、これで目の前の敵の殲滅も完了。ウェーイ、私は初めての報道を生き抜いたぞ。私の勝利だ。かーあったどー。歓喜の舞。ではなんとか最初の報道を生き残ったところで今回はここまで。ど素人のくせに生き残るとは悪運強いな思っていただけたら、高評価よろしくお願いいたします。嬉しいです。わからないことだらけで迷走しつつもなんとか生存する霊夢。こいつがやられる様が見たい方はお見逃しの内容、チャンネル登録がおすすめなんだぜ。ひどい？っていうか自由視点でエンディング撮りたいだけなのに後ろに青い箱出ちゃうし、ほんとわからないことばかりなので、コメントでアドバイスいただけると幸いです。〇〇がいいぞおじさん、お待ちしております。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。